の電車は次の北柏駅所定停止位置まで移動いたしまして、ドアが開きました後、運転を見合わせます。北柏駅の所定停止位置まで運転を再開いたします。電車動きますのでご注意ください。お客様にお知らせをいたします。ただいまお隣を走ります常磐線快速電車柏付近におきまして異常な音を認めましたため、ただいま常磐快速線と常磐線各駅停車は運転を見合わせております。この電車恐れ入りますが北柏駅におきまして安全の確認が取れるまで運転を見合わせます。ご利用のお客様にはお急ぎのところ大変申し訳ございませんが、運転再開までしばらくお待ちください。